私より強い。もうこったりくびったけ、28じゃ笑うのが吠える。家族みんなで大笑い。笑うのボケ8月20日日曜夜7時58分。美と健康で若返る新番組、任せてエキスパ。証明写真を若く綺麗に撮る方法。効果絶大若顔パック。一番違うのは目も違います。そして人に言えない心の傷。金曜夜7時。世界はまだまだ広い。我々地球人は地球人のことを何も分かっていない。そんな地球人の真実を全世界から発信する超密着 TV。 我々は地球人だ。金曜夜8時。近すぎんだろ。